響き渡っています。横浜の港に第35回横浜開港祭、横浜銀行2016ドリームオブハーモニー佳境に入ってまいりました。風が吹いている、本当にバッチリいい感じの風が吹いてますよね。この時間は海風でございまして、どちらかというと海から風が吹いていると思いますが、ちなみに知ったようなことを言いますが、これから打ち上がる花火、風が吹いているのは一緒ございます。先ほどパフォーマンスライブを行ってくれた歩みくりかまきの3人にご登場いただきましょう。言い直します。歩みくりかまきの3頭にご登場いただきましょう。ありがとうございます。はい、改めてご挨拶自己紹介お願いします。はい、横浜の皆さん、私たち関西の森から降りてきました。横浜のこのコーラスが好きな皆さんとリハーサルと今日ジョイントしたお気持ちを一人ずつ感想で教えてください。一緒にこうやってやることです、はい、すいません、ちょっと人間の言葉を話しております。一緒にやる気持ちを語ってください。世界でここだけだと思ってます。なので一生懸命歌いますので、皆さんよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ということでございまして、キッズの僕たちお嬢ちゃんたち、次アイビクリカマキと何歌うか分かってますか？ちょっと曲紹介してみようか。何歌うか、せーの、合ってるからもうちょっと大きい声で言ってみようね。せーの、お願いします。
うちの6曲目花は咲く、皆さんこの曲も上手にコーラス奏でていただきました、歌っていただきましてありがとうございました、この曲に関してはあゆみんくりかまきの3頭にも一緒に歌っていただきました。危うく3人って言いそうなんですが、どうもありがとうございます。一言代表して感想をどなたか一頭にお願いしたいと思います。はい、いやありがとうございます。素晴らしい景色の中で皆さんと一緒に合唱できたことは、自分たちのクマ人生の中でも本当にそうなんです、クマなのでね、クマ人生の中で本当大切な思い出の一つになりました。また36周年もお祝いできるようなクマになりますので、皆さんこれからもよろしくお願いいたします。本当にありがとうございました。ありがとうございました。あゆみくりかまきのお三方でした。じゃあ花火は一緒に見ていってくださいね。はい、どうもありがとうございます。本当は端から端までお名前でも伺いに回りたいところなんですが、スペースの関係上申し訳ございません。ちょっと名前言いたい人いますか？私いるよ。おっ、僕手を挙げてくれた。じゃあお名前、大きな声で。はい、アンサル野菜鈴江です。兄弟で参加ですか？もしかして、じゃあ2人だけ家族も参加してるの？家族も参加してます。ゲイの方いらっしゃいますか？はい、どっかで手を挙げて。ずいぶん離れてるお母さんと。今お子さんたち元気でした？大丈夫です。では、今回のこの開講祭、毎年毎年新しくボランティアということで親善大使という顔役のお嬢さんたちが、その役を担ってくれています。今回の小学校5年のお嬢さんたちも、お子さんたちも大事揃いのユニフォームでこの開講祭を PR 役で盛り上げてくれました。ご登場いただいて一緒に歌っていただきましょう。まずは登場です。はい、来ましたね。いや本当初めてですよ、キッズの親善大使。先に聞いちゃいましょう。名前言いたい人いますか？あんた言いなさいよ。あなたが言いなさいよ。あなたが言いなさい。力じゃ全員言うか。はい、どうぞ。鈴木愛香です。中村姫香です。山田麻里です。前田桃香です。はい、どうして親善大使やろうと思ったんですか？開講祭をみんなと一緒に盛り上げたかったです。100点。これが見えます。どっかにそのセリフ書いてない？すごすぎる、上手で。こちらはですね、学生さんだったり仕事を持ってる方ですけど、どなたか一人代表してリーダーっているんですか？みんなが同じ感じ。じゃあ代表してお名前を。杉戸美鈴です。と、来ていただいてお客さんに、じゃあ一言お礼のメッセージをどうぞ。本当にありがとうございます。楽しんでいただけたでしょうか？ありがとうございます。じゃあもう一人、今度1000人のコーラスの皆さんに代表してお礼を。後ろ向いていいですか？最後ですが、一緒に歌えること本当に嬉しく思っております。ありがとうございます。様々な立場で関わっていただいている皆さん、改めて厚く御礼申し上げます。何より来ていただいた横浜市民、あるいは横浜市外からの皆様も、ぜひ157年を迎えたこの横浜の港と横浜の街、横浜の人々をよろしくお願いいたします。そして開講祭を主催、共催という形で、横浜市として商工会の皆さん、観光ビューローの皆さん、それから何よりも青年会議所の皆さん、実行部隊の若い世代の皆さんですね、大変お疲れ様でございました。晴れて何よりでございます。運営、音響、それから月曜大雨の中設営していただいた各スタッフの皆さんもありがとうございます。さあ、それではこれを歌っていよいよ花火です。2016横浜銀行ドリームオブハーモニー、港の誕生日をお祝いする夢のハーモニー。お別れは横浜開港祭オリジナルソング。